晴れんのね、明日の9時までそうやな。で、今日の昼は曇りで、明後日からそやからもう今日お蕎麦食べて、調理の準備して、ケーキ水牛のあ、もうそれもいいんだよ。ちらっとね。で、ここに4時ぐらいに来て。こんにちは、大工。日の光で見たらようわかるやろ。お日様が出る時の自分こんなんいただいてください。今日も贅沢やね。ご飯何にしよう。今日、何にしよう。なんか美味しいお野菜茹でて塩で食べて、さつまいもまだちょっと残ってるし、普通にお肉。普通にお肉焼いてもいいしな。昨日の私が食べきれなかった残り高菜チキン南蛮高菜かな。うん。美味しい。今回ね。そうやね。こんな平和がずっと続けばいいね。阿蘇さんにお守りしてもらうようにお願いしよう。
席どちらでも大丈夫ですよ。はい。お好きなお席にどうぞ。はい。はい、ありがとうございます。お待たせしました。失礼します。次どうぞ。いただきます。皆さんできてる？
石に参ります。白石2日目。昨日通った？通ってんな。はい、再びおしど石の丘にやってきております。今日も車中泊キャンプします。キヨラカーサさんで買ったプリンです。甘いもんね、あんまり食べてないんでね、いただきましょうね。原材料がね、ジャージー牛乳、卵、砂糖、バニラビーンズブランで、りゅうちゃんがバニラビーンズ使ってるのは珍しいから食べた方がいい。私もそう思う。ここにカラメルシロップ入ってます。いただきます。めっちゃ美味しいわ。じゃあそのままこうやってあーんってしていらん。めっちゃ美味しい。当たり。トロトロ系は美味しいよ。買ってよかった。はい、晩ご飯というか夕方やけど、もうりゅうちゃんが先に飲み始めてますよ。はい。大トロ開けてくれる？はい。今日は大トロにしました。こんなにたくさん入っててお得でしたよ。80円安い。なんブリ琉球。え、琉球が素敵。あの時買ったやつとよう似てない。あ、同じや。だからフレインやから。そうやね。じゃあお醤油。甘い醤油が美味しかったね。九州来たからそんなの食べたいや。あ、うさぎ取ってなかった。いただきます。いつも美味しい。食べていいですか？はい。じゃあ木の端っこから行こうかな。大トロって書いてた？すごいな、大トロって安ないんこの本じゃ。安いよ。980。まずちょびっとね。美味しい。手見えてる。美味しい。あれ、これあれ、アッキーちゃんのうますぎちゃうみたいな。はい、赤身のお肉どうぞ。柔らかい。美味しい。いただきます。ほか。一番いい感じの。な、肉汁。